はい、今日グロテスク造船に行きます。行きます。いくらになるかな。5000円くらいかな。300円。これ作業代がサボる1000円ぐらいになると思うんだけど、10キロぐらいある。この作業代200円。嘘。汚ねえからっつって嘘。重さの問題じゃないの。え、予想なんぼ。3000円。予想3000円。うん、よし。ねえ、こういうこれ真鍮、こういう真鍮いいって言ってたからね。あ、じゃあその人っていうかあれに向こうが分けてみたいな。うん、ついてても問題ないんだ。あ、言われるかもしれない、うん、こういう混合だからただですとかね、外してくださいとかね。うん、なんかデブ。さあいくらでしょう。目標3000円。自分で作業代が意外と2000円ぐらいですね。あー、800円かもしれん。ねえ、うん、1000円いけばいいかな。ねえ、こんにちは。はい、鉄ステンレスとか。これは取れんよな。永遠にも、あ、そのな、それが大丈夫です。あ、はい。こんな簡単に取れていいの？ね。そうちはいいらしい。これが連動してるの？多分3キロだって。ああいうのも電線とかもね。ああ、ほんまやね。タイヤの子いい。うん。これがゴミです。あ、これゴミです。あの、こんなのは取らない。あ、ですよね。これは大丈夫、こんなのは大丈夫、鉄で取りますので。2730kg だったのかな。さあ何キロになってるかな。お、結構減ってる。2730だったよね。2150円になりました。鉄くず単価10って書いてあった、あの表には。前に置いてあった。10円ってこと。キロ10円だって今80キロで800円ってこと、うん、お昼ご飯代になります。お昼ご飯代出た、すげえ。よかったね、ゴミで捨てるんだったらお金払わないといけないものをね。お金くれるんだよ。捨て、え、
だって鉄くずもね、参拝持ってったらお金払って捨てないかんのに。そうだよね。鉄くず屋さん持ってったらお金もらえるんだもんね。不思議なシステムだよね。ねえ。2150円か。まあまあまあ。まあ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 。ゆきくん全部で300円ちゃうかって言ってたから。そうね。って考えたら。意外と鉄くず屋さんってくれるんだよね。ねえ。なんかちょっとラッキーぐらいな感じもらえるよね。ねえ。皆さんも鉄くず家にあったら、業者に金払って捨ててもらうんじゃなくて、うん、自分で軽トラ借りてきてお金をもらいに、お金をもらいに行って昼ご飯にした昼ご飯代にしましょうね。よし、宮崎行こう。はい。